どうも、こんにちは。今回は、チャレダン4の 5×4 マスを覚醒や抜びしていくという動画を出したいと思います。ドロップでけまず最初は、前、チャレダン5でしたっけ？もう一個の1個上のやつを、これでいったんですけど、ボスの音符みたいなやつにやられてしまったんですけど、今日はチャレダン4っていうことなんで、余裕かわからんけど、行ってみたいと思います。うわー、火力電から全然 HP 減りませんね。普通に9コンボで得たら、アヌビス結構火力出るんですけど、なんもないときはほんとなんもないんで、全然火力ないんで、ただ地道に HP いっていくという一番めんどくせえ作業をやっていきます。ここでバインド。でもバインドダイス持ってるやつ結構おるんで、大抵弾くんで結構そこは助かりますね。バトル数10もあるっすか。やばいっすね、バトル回数10は。ここでバッテリー残量。これはもうバッテリーが先に切れるか、こっちが最初にクリアするかの勝負になりますね。これマジやばいんで、もうパズルのスピードも上げて着々とクリアしていきたいと思います。こいつらももう大して強敵ってやつも全然なんで、ありがたくゆっくり倒していきたいと。だからゆっくりしたらバッテリー切れちゃうんで、スピード上げつつゆっくりめに頑張っていきます。この旅ミスがまたあと半分あるっすね。こいつって確かなんかの降臨とかに出て、ディアボルドスでしたっけ？そこら辺に出て結構攻撃力高かったんで、落ちこぼきた。16倍初のワイルズアップ。これで倒せない。これ結構マジで食らったら死んじゃうかもしれないんで、さっさと倒していきます。もうここからは覚醒アヌビスのスキル使ってもう適当にダメージ食らっといて、この仕返しみたいな感じのやつで倒していくのが一番楽なんで、それでやっていきます。バインドはずるい。バインドは全くずるいですよ。今思ったんですけど、この方法めっちゃ時間かかるし、こんな感じでやってきゃ多分クリアできるんで、ここで一番厄介なのは、今死んじゃいましたけど、サイクロンブスでしたっけ？そっちのどっちか、そういう系の名前のやつが、確か、進化後でヘラーソイルに出てきたやつは、結構武器を振り上げた
の後にする攻撃は結構高くて、食らったら多分即死するんですけど、まあ今は何もやって多分ノーマルダンジョンみたいな感じですので、懇願で普通に倒しましたけど、ここからめんどくさいんで覚醒アヌビス使いつつ倒していきたいと思います。これで多分ここら辺はパーッと死んでくれてると思うんで助かりますね。こいつは名前忘れたよ。最初の初期モンスターの53家のやつでしたね。こいつも多分究極覚醒か。こいつの究極覚醒の攻撃力が結構出るんで、それだけは余地ですよね。ただの究極進化は今も究極進化の53機は正直言って使えなんで、究極覚醒でもあんまり使えんと思うんですけど、でもなんか話そられますけど、昔実はグランティラノスでしたっけ、そいつめっちゃ愛用しとって、プラスも結構今になったらプラス20って少ないんですけど、その時めっちゃ無課金でレベル98まで育てたやつをバストが強くなった瞬間に壊してしまって、ちょっと頑張ったやつが消えたんで、結構その時は悲しかったけど、今になったらもう使い道もなんもないんで、早めに消しといてよかったなぁと思いつつ、コツコツとパズルをしています。そんなことより、ここのダンジョンマジで覚醒アヌビスでいったら時間はかかるわ、精神的にダメージはくるわで結構きついんで、皆さんはこんなバカみたいなことはやめましょう。こんな感じだったりはちょっとずつやっていくんでと思いましたが、もうマジでめんどくさくなったんで、また覚醒アヌビスを使ってやり返しつつ攻撃力上げてからのコンボでもう締めたいと思います。水が多い。闇たくさんあるんで結構楽なんですけど、ここでもスキルデザイン使っちゃいます。まさかの死んじゃいましたね。72000覚醒アヌビス敵、お恥ずかしながら死んじゃいました。これはちょっときつすぎたんで、今度は行くときはバステトでリベンジしたいと思います。バステトで行ったらおそらく余裕なんで行きたいと思います。